お前が魔女、そうは見えないな。ようこそ、こちらへどうぞ。私はどこへ行っても何をしても必ずあなたのところに戻ります。そしてあなたより先には死なない、絶対です。一年間ここを出て俺のそばで暮らす、これが達成者としての要求だ。ならば私はあなたの守護者として塔を降りましょう。父上、青き月の魔女だ。俺の妻になる予定。ならないよ。黙って聞いてれば勝手なこと。でもいい男じゃない。いらないなら私にくれる？持ってけ持ってけ。ドルーザの魔法庫へ調査に向かう。行くぞ、ティナーシャ。はい、行きましょう。ティナーシャ！あの子は僕にとって特別な存在なんだ。余計な邪魔はさせないよ。これから大陸は新しい時代を迎えるんだ。400年も経って今さら何を。ラナクとかいう男とどういう関係なんだ。これから私はあの子が私に語ったことをそのまま伝える。あなたはみんなの避難を。ここは私が。ダメだ、お前だけに背負わせるわけにはいかない。まったく、怪我とか許しませんからね。ああ、余裕で勝つ。この魔力で僕は君を超える。神にでもなるつもりか。ファルサス王家、お前たちをもって耐えるのだ。だから見せてあげるわ、本当の魔女というものを。オスカ、私ずっとずっとこの神を殴ってやりたかったんです。だから食材を始めましょう。そろそろ話してくださいよ、もう眠いんですから。じゃあ一緒に寝るか。帰れよ、部屋に転移で叩き込むよ。珍しいな、みんなもうこの塔のことを忘れたのかと思ってた。俺には沈黙の魔女の呪いがかかっている。それはあなたがここに来た目的に関係することですか。ティナーシャ、結婚でもするか。は、受け付けられませんよ、そんなの。魔女の血を王家に入れようなんて正気じゃないです。曽祖父は引き下がったかもしれないが、俺は俺だから特に関係ないというか。何言っちゃってるんですか。どっちもダメ、一律ダメ。やっぱり危ないですよ。魔女に呪いを増やされたらどうするんですか。魔女の弟子だと聞いたけれど。ただの殿下のお気に入りってわけじゃないのは確かだ。今の無影所で。もしかしてドラゴンですか。あなた本当に変わってます。大丈夫だ、なんとかしてやる。ダメですよ、魔女は怖いものなんです。お久しぶりです、青き月の魔女殿。70年ぶりだな、良い眠りだったか。いい加減俺を頼れ、どうしてほしい。前衛をお願いします。わかった。悪いが今度は死んでもらう。終わりだ。